昨日付で全国の教育委員会などに通知された文書には、熱中症のリスクを念頭に、体育の授業の際は屋内でもマスク着用の必要がないこと、登下校時には会話を控え、マスクを外すよう指導することなどが記されています。これまでのマニュアルと同じ内容ですが、改めて周知することで熱中症対策に取り組んでもらうことが目的です。では、現状はどうなっているのでしょうか。登校下校についてはですね、まだマスクを着用して来ていただく、帰っていただくというふうにしております。登下校時のマスクについて、四万十市の竹島小学校では、今後、国の通知を確認した上で、地域の感染状況を見ながら判断する方針です。休み時間の運動場では、マスクなしで遊んでいる児童が多い一方、つけている子どももいます。現在学校では、休み時間に外で遊ぶときは、マスクを外しても構わないと指導しています。子どもさん方ですので、我慢も、大変な時期になると思いますので、これから夏に向かって、やはり熱中対策とありますので、なるべくマスクを着用しないでも、活動できるように、十分対応を考えてですね、取り組んでいきたいなというふうに考えております。